ね、これね、不思議でしょ。あ、ちょっと怖くなっちゃったかな。おい、大丈夫だよ。あ、怖くなっちゃった。おい。どうしたらいいか分かんなくなってるよ。あ、大丈夫だよ。あれはね、金ちゃんって言ってね、結構難しいからね、仲良くなるにはもうちょっと時間かかるから。八木姫、もう少しお手柔らかにお願いします。今夜中の12時半、すごい元気になっちゃってます。楽しいね。触るとグリグリ。